強風でも自転車でも取れないおしゃれなマフラーの巻き方。片側を長めにして首にかけたらくるっと一周巻きつける。間から少し引き出したところに反対側を入れ込む。今年よく見るアレンジ。カジュアルもきれいめも万能。マフラーを半分に折りたたんだら首にかける。輪っかに上のマフラーを通す。輪っかをねじったら反対側も同じところに通す。長めのマフラーもこれならコンパクトに巻ける。マフラーの真ん中を肩結びする。結び目が首にくるようにクロスし、結び目にマフラーの先を通していく。反対側も同じところに通す。結んでいるので取れにくさは一番です。